もうオスですけどね、オスかいっつってね。じゃあ今日は高さにも挑戦していきたいと思います。こちら縦2段。これいつもだとハードル乗っけた瞬間に皆さん揃ってとか言っていただけるんです。皆さん中途半端が一番良くないからね。失礼しました。すいません。まあでもね、そう言っちゃえば僕らが一番中途半端でしょね。もう行くとこ行きましょう。もう限界の3段。最初からやってくださいよ。すげえねんじゃん、ありがとうございます。もうね、だってジュニアの身長と比べてください。これジュニこっちおいで、ほらね、いつまでも寝る気にしてる場合じゃないよ。これもうこれね、身長と比べると約身長の 1.5 倍ほど高いのがお分かりいただけます。もう結構受けたよ。頑張れ。さあ行きましょう。縦3段。さあじゃあですね、よかったら皆さん全体的にもうちょい前行きません？どうぞ後ろで見てくださってる方々もロープギリギリまでよかったら近づいちゃってください。はい、ありがとうございます。さあもうね、今から見ていただく技なんですけども、なんと、日本でジュニアしかできない芸です。一瞬で終わります。石転がさないでください。食べないでください。なんで緊急停止してる。お待て待て待てな、お前ここでなんかゴミ転がしていくからだよ。お前集中してください。頑張ってね。すいません、ちょっと次やんなかったら俺やります。食うなっつんだから。ほら今ボケとボケの交通渋滞起こしてる。今頼む、変なもん食べないで。こんな格好ですよ。頑張ってよ。食うな。普通に食うな、お前。食うな。なんだそれは。だってジュニねえ、いらんことしない。もっと奥そっち行ってダメ。はい、そうだね。じゃあそこに立ってなさい。じゃあ頑張ってよ。決めるんだよ本当に。行こう。ほっ全中。よくやりました。ありがとうございます。ハードル全中ご覧いただきました。できんじゃんよ。オーケーオーケー。さあじゃあね、今日の最後の芸いきたいと思います。最後ありがとう。ねえ、偉いでしょ。もう手伝ってくれるんですよ皆さん。もうね、これがやっぱね、もう気遣いですよ。もう付き合い長いからこそこうやって邪魔なんだよお前。ねえ、お前13キロあんだぞ。早く行ってよ。ほら結構でかいんですよ。頼むからね。はい、さあそれではお待たせしました。最後どんな芸かは見てのお楽しみです。オッケー、決まりました。ありがとうございます。逆立ちの芸です。さあどんどん行きましょう。間が広がります。気をつけてよ。よいしょ。オッケー、いこう。さあ広がれば広がるほど難しくなってまいります。頑張れ。2回目。飛んで逆立ち。そうだね。さあ飛んで逆立ち。そうだね。さあ頂上までのできてねえんだ。待って待って待って。なんで今普通にやりきった感出した今な。イエーイじゃねえよ。何ちょっと盛り上げようとしてんだこれ。すいませんね。まあでもね、無理はないんですよ。もう結構ハードなことやってますから。もう正直ね、ちょっといつジュニアの限界来るかも分かりません。じゃあ今日はね、もう限界が来る前にもうあと